2015年12月6日、貝塚から太刀魚を釣りに行きました。関空の橋を越えてどんどん南下するよ。太刀魚って結構合わせがいるんですね。周りの人も積極的に誘って合わしています。今回のために、電動リールを買いました。シマノの、プレイズ、800っていう、ご機嫌なやつだよ。これが、今日一の、135センチあったよ。40ぐらいでしたね。おー、でかい。何人分食えんやろ。この辺持って顔を見せるようにして、ちょっと斜めにして前に飛んでみて。写真も撮ってもらいました。あれ？入らない。おー、できた。深くしよう。あ、引っかかった俺。誰かと。あ、消えた。まさかの、高切れ、PE ラインが20メートルくらいなくなったけど、電動リールの、デビュー戦でいい釣果を上げることができてよかったです。終わり。